ゲップどう？そうでもない。ちょっとゲップはそうでもない。ちょっと俺プーって何？でそう言えよっていうね。まあ言うまでもなかったけど。それがプーって言ったこれ。それちょっと俺プーって言ったかな。じゃあどうぞ。きつい。